メーデーの朝、桃田総司。今日は5月1日だ。メーデーの朝だ。空はほがらかに晴れ、大気は穏やかな海のように澄んでいる。飛び散る一辺の雲もない。近くの小学校で生徒たちの歌う声が聞こえる。今日はメーデーの行われる日だ。 世界の労働者たちが結束して自由運動を行う日だ。彼らが幾度か血で血を洗い、同胞の生命を犠牲にした贖いを求める日だ。額に汗する者の,の正当の権利を叫ぶ日だ。私は知っている。彼らと彼らが立てつく者のとの間の痛ましい紛糾の爆発を。 愛せめぎ合うこの地上の階級と階級の戦いを、おそらく永遠に停止されないであろうこれらの避けがたい圧力を、自由と正しい権利への気球の声を、地上に平等であるべき生活権の最後の保障を、あらゆる圧政よりの生存の解放の叫びを、用意されたものと用意されたものとの 酒がたい相当の過程を、あらゆる計画と予定と巧妙を極めた運動と駆け引きと圧迫とさまざまな非常手段を。おお、あらゆる都市の広場は彼らの群れで埋められ、彼らのさまざまな服装と個々の叫びでいっぱいになり、打ち振られる旗が天空を覆うのを。 彼らの妻や子供もまた彼らの後ろにあって叫ぶ。あらゆる工場、あらゆる軍機製造所、あらゆる紡績工場、今日の一切の生産と供給の期間はこの一日停止され、彼らのデモンストラシオンは至る所の大道に満ち溢れる。彼らは歌う、自由と労働の歌を。見よ我々の インダストリエル・ムーブマンの威力を、と、ああ、そしてついに、一切の都市の秩序と保護に任せられた警官隊、または軍隊との衝突、それらの縄張りへの侵入、熱狂と熱狂との後先もない燃焼、発射される単純、それを奪い取ろうとする群衆の共感、彼らの一人は、 無症状に射出された弾丸の犠牲となって倒れ、他の一人はその下になって踏みにじられる。今日は5月1日だ。メーデーの行われる朝だ。空はほがらかに晴れ、大気は穏やかな海のように澄んでいる。動く一辺の雲もない。近くの小学校で生徒たちの歌う声が聞こえる。 発表誌不詳、桃田総治詩集を提本。